ザーマイマイです。今日はね、みんな大好き、焼きうどん作っていきます。玉ねぎ、人参、炒めていくぞ。人参入れます。皆さん、焼きうどんって醤油とソースどっち派ですか？僕はね、どっちもだよ。玉ねぎ、おうどん入れていきます。白だし、お醤油、オイスターソース、お砂糖、かつお節、ポー、できたよ。いただきます。うまい。革命が起きました。焼きうどん界の革命児、僕で。皆さんもね、ぜひ作ってみてください。アラサー無職、低スペ男子、独身の成長記録。わお。